戦国時代の寺内町というのは、お寺を中心に堀や、看護をこれで囲って中に町ができている。でその町が、治外法権と租税免除になっていたんですが、その堀がですね、だいたい箱堀、まあ、あの断面が逆台形状というものが多いです。ところが、本庄寺の場合だと野源堀、あの、断面がアルファベットの V 字状になったものです。まあ、これはあの寺内町を囲む堀であってもより城郭的お城のような野源堀を用いて、町を囲っているということから、城郭的な作りをしたんだと考えられます。